間麗しい皆の衆、ヨウモでござる。今日はオイーズの紹介をしていくでござる。ヒューヒョー。はい、こちらが大阪イングリッシュハウスです。あちらを見るでござる。景色がとても綺麗でござろう。ここが図書館でござる。洋書がたくさん置いてあるでござろう。ここがオフィスでござる。そしてこれが今住んでいる住人の一覧表である。今は日本人が8人の外国人が、6人住んでいるでござるな。こちらキッチンでござる。仲良く調理中でござるな。まあおそらくパスタであろう。ここがダイニングでござる。日本人と外国人がよくご飯を食べながらおしゃべりする場でござるな。ここは洗面所でござる。広い鏡と3つの洗面台があるでござる。ここが洗濯をできるところでござる。1台2台の洗濯機と2台の乾燥機。物干し場に案内するでござる。今行くでござるよ。シャキーン。ここが物干し場じゃ。そしてこちら、この景色を見よ。まっこと綺麗であろう。わしはこの景色が大好きじゃ。皆も見に来るといい。ここが長期滞在する用の部屋じゃ。どうであろう、広かろう。そしてこちらに見えるのが簡易的な調理場じゃ。温めることができる。そしてそして次にご紹介するのは白目のバスルーユニットバスじゃ。今時であろう。拙者が生きていた頃はこんなものはなかったでござるな。ここがラウンジでござる。どうであろう、広いであろう。ここでいつも日本人と外国人がたむろっているである。今日はちょっと人数が少ないかな。ここで踊ったりパーティーをしたりしているのじゃ。